回は、避難所での性被害の現実と対策を紹介します。それではどうぞ。災害時、避難所での女性や子供に対する性的暴行や身体的暴行、セクハラ行為などがあるそうです。体育館で寝ている若い女性の横に寝に来る人がいて、セクハラだからやめてください、と言ったら、どこで寝ても関係ないだろう、自分の自由だと、また、授乳している姿を、ずっと、じっと見ている視線がすごく怖かったという。さらに、更衣室を覗かれる、性行為の強要を受けるといった被害も、避難している先で、さらに被害を受けるなんて、精神的にきついですよね。マジで男ってクソ。今でこそ被災地の性被害って知られてるけど、阪神大震災とか東日本の時とか、もっとそういうの多かっただろうね。しかも誰も逮捕されてないという闇。性犯罪に甘すぎなんじゃボケ。全員バナナ輪切りにしちまいな。はい。神戸の街も暗くて、建設土木関係のやさぐれた男たちによる強姦などがあったらしいです。震災1年後くらいに、神戸の美容師さんが言ってました。阪神大震災の時も、後でひっそりと週刊誌が取り上げてたよ。子供が被害に遭うことも多かったとか。被災時には、女の子にピンクとか赤とか、女性を思わせる色の服を着せるなって聞いたことある。すぐには性別がわからない色の服にして、帽子をかぶらせて髪が長いのがすぐにわからないようにって。っていうか、どうしてそこまで自衛しなきゃならんのかっていうのが、もうほんと腹立つ。阪神淡路大震災を体験した人に直接話を聞いたんだけど、奥さんと子供、すべてなくして自暴自棄になっている男性が、一人でトイレに行く女性などを、レイプしていたんだって。もちろん、いくら自暴自棄になっているからといって、許されることではないけど、家が全壊して住めない人は避難所に行くしかないけど、半壊で、まだ自宅でかろうじて生活できる人は、そのまま自宅で生活した方が安全だよね。無理に避難所に行く必要ないと思った。一人でいる家を狙われたりしないかな。火事場泥棒がいるし、女がいるとバレれば危険。ゾンビ映画の覚悟でいなきゃ。授乳どころか、テントに入って着替えしてても、雰囲気で、この人はこれから着替えするんだ、と分かって、じっと目線が集まるらしい。テントから出てくると、たくさんの目が自分に向けられている。電気もないからスマホもなく、することがない。老若男女問わずじっと見てるらしい。女性の夜のトイレも危険だから、昔バカにされていた、トイレ友達は、防犯にいいらしい。とにかく同性の顔見知りを作って、特に夜は複数でトイレ行った方がいいみたい。ここで共有して、いざ被災したら、ガルちゃんデータ知識で助け合えるといいね。自分や家族の身を守ることが第一だけど、やっぱり近くの女性や子供のことも守りたいと思う。日頃からそういう意識がもっと必要かもと思った。一人の自衛じゃなくて、女性同士の塊での自衛。JC から JB の女子の、いわゆるツレションってのは、理にかなった行動なのかもしれないね。よく女子のツレションをバカにする人いるけど、これからは推奨されるかも。現実は、おばさんも、おばあさんも危ないよ。お互い不安だと思って、協力して声かけ合いたいね。バスでも変な見た目の男って、女の人の隣に座ろうとしない？うちの身内なんて、変に思われたら困る。バスでも電車でもエスカレーターですら。絶対女の人のそばに寄らないようにしてるらしいのに、見た目からヤバそうな人って、即座に女の横を選ばない？娘には、絶対に女の人の隣に座れと教え込んでるけど、その女の人にとったら、なんでわざわざ隣に来たのって感じだろうからごめんだけど、本当に人目をはばからないやつが多くて怖い。何が悪いんだ、みたいな感じがする。おっさんって電車でも女性の隣に座ったり、目の前に立ってくるよね。他にも男の前とか隣空いてるのに。通勤バスでそんなやついた。
若い女性ばかり狙う。隣に座ってずっと顔見るんだよね。そいつを見つけた時は、空いてても若い子の隣に私が先に座ってた。まともな男性なら配慮するよね。私もバスで、何度も席を変えて、いろいろな女性の隣や後ろに座ってる男を見たことがある。手を出すタイプではないけど、ただ女性をじっと見てるの。私も後ろに座られて、席を立とうか迷ったけど、別の女性が乗ってきて、男はそちらに移っていた。座ってるだけで何もしないから、他の乗客もキラキラそちらを見るけど、男に声をかけたり制止したりもできない。ただただ異様な雰囲気だった。女の人がわざわざ選んで女の人の横に座るのは、よくあることだろうから、別に警戒されないと思う。こう言っちゃなんだが、女の人の方が、二人掛けの席でも余裕があるし、足広げないし、清潔感ある人多いし、危険な人が少ない。これはこれからのためにも、周知徹底するべき、男を見たら性犯罪者だと思え。くらいの警戒でいい。誰がお前なんかをそうかって怒る男性も出てくるだろうけど、こんなに警戒しなきゃいけないのは男のせい。ろくでもない性犯罪する男が悪い。ぜひ男性には、ろくでもない同性の犯罪者に対して、怒ってほしい。嫌な世の中だよね。自衛してたら、冷たくされた。俺何もしてないのに、ムキーってやつ出てくるし。親切にしたら、俺に興味があるんだって思われたり。どっちに転んでも最悪。まっとうな男性には悪いけど、性犯罪を気にせずのほほんと過ごしてる男性、羨ましいよ。ソロキャンプや一人旅、打ちっぱなし、一人飲みも、おせっかい野郎やナンパ野郎ばっかり。その点男性は、趣味も雑念なく楽しめていいな。避難所のトイレ、水が使えないなら、男性は野ぐそやタチションもできる。夜道で、前を歩いてる女性が急に駆け出したことにキレてる男の話、前にと来たってたよね。確かに嫌な気持ちしたかもしれないけど、恨むべきなのは性犯罪者の男性であって、走って逃げた女性ではないのよね。自衛言うくせに、いざ警戒したら、逆ギレして嫌がらせしてくるのが日本の男。エレベーターで警戒されたことに腹立てて、わざと女性に嫌がらせして、怖がらせたことを笑い話のように話すような芸人がいるくらいだからね。60過ぎでも、70過ぎでも危ないんだよ。そして赤ちゃんでさえ危ないんだからね。年齢関係ないですよ。あいつら。気をつけて。おばでもじじいから見たら全然若くて、いける可能性あるし、マザコンおばせん男もいる。油断してはいけない。何歳だろうと女性ってだけで危険だと思う。母が巨乳なんだけど、60歳でも、宴会で酔っ払った同僚に胸を触られそうになったり、仕事で口論になった時に、その胸揉むぞ、と言われたり、おばさんだからって性的な嫌がらせから解放されない。もうおばさんだからと卑下したって変質者から身は守れないし、一部の男から、この人はおばさんだから馬鹿にしていいんだ、と認定されるし、何もいいことない。それに現代人って、昔の年齢イメージと比べてすごく若いから、何歳だろうと警戒するに越したことはないと思う。わざとお年寄りとか容姿が悪い人を狙って、被害を訴えても、お前なんか狙うかと言って罪を逃れる狡猾な男がいるから、気をつけないと。捕まえる方も裁く方も男だから、それで納得しちゃうんだよ。欲求不満のおばあちゃんの妄想かなみたいに思って。大学生の娘がいるから、避難所に避難しないと決めています。旦那と息子は置いて、宿泊施設に避難します。若い男の子も危ないかと思って、息子も連れて行こうかな、とかいろいろシミュレーションしてます。旦那は費用の関係もあり、避難所で頑張ってもらう。同じく、今年の夏前には、大きいテントとシュラフを買う予定。とてもじゃないけど、避難所に娘を連れて行こうなんて思えない。家が壊れたら、庭でテント張って寝る。庭でテントも、
暗くなったら危険だと思う。昼間に目星をつけられて、夜に5、6人で来られたら逃げるの難しい。やっぱり、女性専用の避難所作るのがいい気がする。男が入ってきたらわかりやすいしね。40代まではかなり危険だよ。性欲は80代でもすごいからね。油断は禁物です。災害の話とは関係ないけど、80代か90代のおばあさんに性的暴行を加えた、20代 ?30 代の男がいたよね。ガルちゃんでも昔トピが立てられてた。何歳でも、女性は常に男を警戒しなければいけないと思う。男の、性に対する執着は、女が考えているよりももっとずっとおぞましいものだよ。善人とは言わないけど。警戒以前に、老後寝たきりになって襲われるとか、想定外だし防ぎようなさすぎて。80のじいさんから見たら、50過ぎのおばさんも十分性対象になるんだよ。うちの母が介護施設でパートしてたけど、利用者のおじいさんからのセクハラに耐えきれずやめたよ。特に美人とか若く見えるわけでもない。普通のおばさんでもこれだから、みんな気をつけた方がいい。入浴介助の時とか、よくセクハラされるよね。うちの母も、ヘルパー時代胸触られたり、勃起したブツを触れと言われたりしたって言ってた。おばさんだから大丈夫っていう隙につけ込む変態野郎はどこにでもいるから、要注意だよ。昔、母とはね、女子大生と私、女子高生で避難したことあったけど、とにかく、私たち娘2人に群がる男がすごく多くて、いつレイプされるのか時間の問題ってことがあった。若いから狙われたんだろうけど、きっと若い女性がいなくなれば、母世代も狙われてただろうと思う。気持ち悪いよね。本当に。怖い思いしたね。男最悪すぎる。一部なんだろうけど、最低すぎる。凄まじい経験をなさったねお母様も。娘さん2人を守りきるのにどんなに必死だったろう娘さんたちも、お母様も、どんなに怖かったか。もちろん、男が善人なんて言わない。でも、男の性欲と攻撃性、支配欲がなかったら、この世は今の状態とは違って、相当平和になると思う。群がるってどういうこと？もはや性欲を隠すつもりもないの？避難所のはずが地獄のようだ。本当に辛い経験でしたね。あなたの気持ちも、お母さんの気持ちも、どちらも想像しただけでも苦しくなるわ。怖かっただろうに。自分も娘いるけど、お母様も年頃の主さんたちを守るのに、気が休まらなかっただろうね。なんで男はアホばっかりなんだろ。防災用品持ち出せたとして、避難所でくれくれされたり、みんなに配るとか、不公平になるからの理由で没収されたりするの？断ったら悪者扱いされて追い出されたり、配給もらえなかったり、嫌がらせされるまであるの？避難所で寝起きしないと物資がもらえない。車や自宅だともらえないと、テレビで言ってた。みんなが避難所に入れないのに。なんか、いつかの震災で、持ってたアメちゃんかなんかのお菓子を食べようとしたら、近くの他人の子に見つかって、それなーに？って詰め寄られて、結局みんなに配る羽目になったって見たよ。だからそういう甘いものは、絶対に隠して、ストレス発散時、とても大事。それ聞いたことある。せっかく自分用や家族用の食事などを用意してても、みんなに分け与えるように言われるらしい。もちろん拒否することはできない雰囲気らしいよ。女性専用避難所を作る。そもそも避難所は男禁止にする。地区によっては、変な輩が寄りつかないように、男が警備して女と子供を守ったと聞くよ。なんというか、外からだけじゃなくて、内側から乱すような輩もいると、もっと世に広まって、そういう奴は追っ払うのが当たり前って広まるといいわね。どうせそういう男は、強者男性には弱いんだし。フロアごとか、もしくは建物単位で性別分けた方がいいかもしれない。
311の時は、避難所の雑魚寝していて、周囲が気づかないはずはないのに、近くで暴行されててもみんな黙って夜を過ごすらしい。女性が取り乱すと、他の女性に、うるさいと言われたり、それくらいのことで、などと叱責されるらしかった。戦争さながらになるんだと思う。また、ひどい避難所だと、白昼堂々、みんなの目に留まるところで暴行があったりしたらしいけども、これもまた黙殺されたとか、この手の話は無数にあったよ。あとこれからは、避難袋に護身用の何かを入れておくべきだね。女性は。男と女分けないの。謎すぎる。子供は別として。女性の避難所、せめて女性しか入れないしっかりとしたスペースを確保すること、必要じゃない？最初から男女は分ける想定で備えていてほしい。今後はそういう方向に変えてほしい。性善説で物事を想定しないでほしい。もしそうなら、性犯罪なんてこの世にないのだからさ。みんな運営の男性陣も、自分の娘が被害に遭うかもしれないと考えてほしい。仕切りのない体育館とか公民館とかが、初期の避難所なんだろうね。パーティションとか置ける余裕が出てくるまでは。せめて、右側は女性だけのスペース、左側は男性だけのスペース、中央に男女混合の家族連れスペースで、干渉地帯設けて、男女をさりげなく分けてほしいね。過去の避難所でも、散々性被害が問題になってたのに、相変わらず対策されてないのがもやる。それでも家族スペースも女性に近づくと思う。それでも分ける必要はあると思うよ。家族がいた方が心強いだろうし、身内がいない人は、女性専用スペースがあると安心だろうし。普段から、体育館とかみたいに避難所になってる場所が、もしもの時のために仕切れるように工事してほしい。不明の裏金とか、海外ばらまきしてないで、税金で日頃から対策取っておいてほしいよね。福祉避難所が作れるのだから、女性用避難所を開設するのは、難しいのかな？うちの市町村は、数年前から公立の保育園が避難所に追加された。そういうところは、シングルマザーや、単身赴任で夫不在の家庭、授乳中が必要な母子、兄弟も、限定に、市内1カ所くらいしてもいいと思う。立ち上げの公務員も女性限定。3日後の地域運営に引き継ぐ時も、女性で運営。って書いてみたけど、やっぱり逆に、そこには女と子しかいませんよってアピールになるから、怖すぎるか。一室だけ警備に警察官とかいてくれない、よね？そうね、レディースマンションとか、痴漢覗き下着泥棒の巣窟らしいから。たくさんいたところで、男から見たら全員非力だから、何の抑止力もなくて怖くないし、むしろ女子校みたいに女がいっぱいいる楽園、くらいに思われそう。石川の地震発生直後に X で、尼寺が女性と赤ちゃん連れの人のみの避難所として提供しますって呼びかけに、男はどうでもいいのか、差別だとか。わけわからん噛みつきリプしてる男が何人かいたよ。ちなみに、男性には男性用に、修行場を提供しますと言ってたのに。何が何でも女性の中に紛れ込みたいって、気持ち悪いね。尼寺の尼さんたちには頑張ってほしい。女が男を警戒するの、異常に怒るやついるじゃん。あんな感じなんだと思う。女性だけの避難所がいいと思う。それなら一人身の女性でも安心。そもそも尼寺なんだから当たり前じゃん。バカすぎ。女性が被害に遭いやすい。特に性犯罪から守るには、男性のいない空間は絶対に必要だし、自分たちは力も強くて体力もあって、犯罪被害に遭いにくい、対抗しやすい、有利な立場で生きてるって分かってなさすぎる。こういうバカは、一部の底辺の少数派だろうけど、この手の意見もネットで目にすることが多くて辟易する。東日本大震災のある避難所で、役所の職員が気を利かせて、女性フロアを作ろうとしたら、じいさんたちに却下されて、女性エリアができなかったってみた。子供がいる、年寄り、トイレが近いので入り口付近を要望。
身体障害、手助けがいる人、男、女、どこでもいい人に分けて避難所作ってほしい。女性フロア作ると提案したのは、男性職員です。非常時に女性のことを考えてくれる男性がいる一方、女性のプライバシーに横槍を入れてくる、このスレでも粘着している気持ちが悪い男もいます。地震が起きた後に決めようとすると、そういううるさそうなリリーとか、怖そうな人の意見が、結局優先されちゃうだろうから、地震が起きる前から、女性の避難所と男性の避難所を分けて、周知しておいてほしいわ。家族連れとか、例外は避難所の中にスペースを作るとしても、女性フロアだけじゃなくて、男性フロアも提案すればよかったのかも。女性フロアだけだと、女だけ優遇するな、必要ない、みたいなジジイたちが反対するけど、男性フロアの方を広く作って、みたいに男性優遇的に提案すれば、うまくいくのかな。実際、男性だって女性のいるところで着替えとかしたくない、女性の目のないところで食事したい、とかいう人もいるんだし。前から言われてるけど、女性専用車両を狙って、先頭で乗っていく男がいるからね。とにかく邪魔をする。女性専用にしちゃうと、かえって男が集団で襲ってきそうだよね。女性しかいないわけだから、自衛隊みたいな屈強な男を配置するしかないのかな。自衛隊でも女性の隊員で、ライフル銃持って配備でいいよ。集団で襲ってくる。ここまで来たら、もう人間じゃなくて熊以下の存在だから、即様に射殺にすればいい。多分だけど、女が何百人も集まってるエリアには、逆に来ないかも。男も何百人集まって襲うつもりなら来るかもしれないけど、女が自分の手に負えないくらい集まると、おとなしくなるじゃん。ただ、女がそのエリアから出るときは、マジで気をつけなきゃダメだと思う。トイレとかお風呂とか、完全に女性専用として話すのは難しそうだから。女性は一人でトイレに行っちゃダメですよ。必ず3人以上で連れ立って行ってね。夜や信用できる人のいないときは、するぐらいでいいね。持ち出し袋に懐刀入れとこうかしら。トイレすっごく臭いらしいけどね。要するに、群れから離れたところを狙う奴がいるってことだね。避難は、家族か親族、なんなら知らない人でも、女性同士、まとまって大所帯でいないとだ。襲われるのは女だけじゃないよ。可愛い男の子は気をつけないと。本当に変なの多いから。被災地の女性には、防犯ブザーを配ってあげたらどうかな。もちろん複数人での行動前提として。防犯ブザーいいね。抑止になりそう。別のニュースで見たけど、見て見ぬふりする人も多くいたみたい。若い女性が被害に遭っても、若いから仕方ない。ブザーがあっても誰が助けてくれるんだろう。東日本大震災の時、そうやって数人でトイレに行ったのに、襲われたって聞いたことある。男の方も、複数人で襲いに来たんだって、女が3人でいても、男が3人で来たら勝てないよね。それでも数人で行くべきだよね。それでも1人でいる人と、3人でいる人なら、1人の方が狙いやすいでしょ。少なくとも共犯者を用意しなきゃいけない。男複数人で来るとか、卑怯だよね。もう、10人くらいでトイレ行った方がいいね。てか、トイレくらいゆっくりさせてほしいよね。寝るのも安心してぐっすり眠れないし、気がめいっちゃうよ。こういう報道、全然されなかったね。被害女性が声を上げようとすると、日本の男がそんなことするはずない。今それどころじゃないから、わざわざことを荒立てないで、みたいに封印されたって記事見た。でも今はテレビでも、痴漢被害があるから、女性やお子さんは気をつけて、って注意喚起してたから、以前に比べると性被害が認知されただけでも、一歩前進って感じだわ。6から8人くらいで行かないとダメだよ。武器持って。本当にそうだよ。金属バットや催涙スプレーが必要だよ。特に震災時なんか、
自治体や警察はいくらいても手が回らない状態じゃん。そんな時は、特に正当防衛で殺害しちゃったとか、相手に後遺症を負わせる怪我をさせても、女性は無実でよくない？こんな時に犯罪を犯す奴は、即死刑や片腕切断にしたらよい。女性限定に、支援物資で催涙スプレーを送った方がいいんじゃないだろうか。その人はシングルマザーで、赤ちゃんがすごく小さかった。仮設住宅が不便なところに建てられているので、なかなか買い物に行くのが難しかった。そしたら近所の仮設のおじいさんに、私が代わりに買い物に行ってやる、と言われて、いつもお世話になっていた。そうしたらある晩、お礼にと夕食にそのおじいさんを招いて、これからもよろしくお願いします。と言ったら、抱かせろ、という感じで、性被害に遭った、じじいに買い物行かせたらダメだよ。オスはメスに食べ物を与えて、その代償に交尾させてもらう本能があるんだから。あと、むちゃくちゃじじい寄りに考えると、買い物毎回頼まれる。頼られてる。食事招かれた。もう付き合ってると勘違いしたのかも。付き合ってるとまでは思ってなくても、ご飯に誘われた時点で、確実に自分に気があると思っただろうね。まさかこんな展開になるなんて夢にも思わず、本当にお礼の気持ちで食事に誘ったんだろうに。だからリリーって、おごるからご飯に来う、って誘うんだよね。担当直入にお金払うからやらせて、ってそんなはっきり言えないから、濁して食事おごるって言って誘い出して、お礼にやらせろということ。すごい納得した。だからおごってやったのに。って、意味不明な逆恨みになるのか。やっぱり、いくらじじいとはいえ、食事に招いたのはうかつだったね。いくら世話になっていても、女と赤ん坊だけの家に、男をあげようとは思わない。落ち着いたらお礼は改めて、と伝えて、菓子折りや商品券渡して終わりにするな。おじさん、おじいちゃんは性欲がないっていうのは間違い。むしろ風俗客で一番多い年代でしょう。風俗でいつも若い女抱いてるから、恋愛対象が当然のように若い女なんですよ。女の人、子同士で集まって、アマゾネス軍団を作る。スタンガンと唐辛子スプレーを用備させる。区画を仕切り作って、防犯カメラ設置で、できればトイレ完備の鍵付きの部屋があればいいけどね。男の家族と避難してたりして、家族はそんなことするはずはないみたいなことを思っているから、面倒だよね。完全に女性子供と、男性は別部屋にできないのだろうか。その前に、避難所の運営に女性が参加するべき。生理用品の配布で文句言ってるけど、そんなの女性が、私がやります。って志願して手伝えばいいだけ、少しは女も役に立とう。女性はケア労働に当たりがちだから、それ以上手が回らないからじゃない？老人も子供も疲弊して、何かケアして欲しければ女性に言うだろうし、女性は自分の身の回りとケア労働で、避難所運営まで手が回らないんだと思う。男って相手の気持ちに寄り添えない人多くない？女性の運営がいなくとも、女性側から生理用品が必要と言われれば、そうですか、わかりました、で済む話なのに、女のくせに、意見するな、みたいなことに、なぜなるんだろうね。昨日も順番抜かししてきたじじいに、先に並んでたんですけど、って言ったら、睨みつけてきやがったわ。女のくせに、俺様に意見するなってことかな。脳みそアップデートできない哀れなじじいは、避難所から出て行け。女性で助け合いませんか、といったところで、いざという時は同性より男性、って思ってしまう女性も多そう。旦那さんや彼氏と避難できた女性は、自分は守られてるから参加せずノータッチだろうし。男性が興味や好意を持って、ただひたすら女性に尽くしたり良くしてくれる時って、平和で安全で、歴史を見ても女性がノーを平気で言える時、言っても生活も何も困ることが何一つない時に限ると思う。だけど40代の私も含め、
日本女性って、貧しい家庭や虐待家庭で従来から家を出て暮らすしかなかったみたいな、社会的に弱い立場を経験するしかなかった女性以外は、好意を持たれた男性から、ちやほやされることしか経験してない人が大多数。震災みたいなことが起こって心細くなると、自分によくしてくれる男性を、平時と同じように見返りなしにやってくれるものと、好意をひたすら受け入れてしまい、きっちり見返りを差し出すことになってしまう女性も多い気がする。非常時は、弱い立場になってしまった女性は男性につけ込まれるから、極端に言うと、戦後、父親や夫や家族を亡くした女性が、体を売るしか生きる方法がなかったみたいに、あらかじめ女性で集まって助け合いましょうって、震災が起こる前に啓蒙した方がいい気がする。もし災害に見舞われて避難できたら、避難所にいるガルミンで、紫文を作ろう。紫の旗が目印ね。ガルらしい冗談なのに、優しさに泣けてくる。もし避難所に行くようなことがあれば、養生テープに、ガルって書いて、腕に貼っとくわ。トイレ行くときとか一人の人は、なんかあったら声かけてほしい。私も書こうかな。小さい子供がいるから、ガルミンで固まれば男より強そう。何かしらで、ガルと書いたりしたものを目印。これいいと思う。ガルミンの間で広まってほしい。災害が起きないのが一番なことだけど、もしも自分が被災したら実践するよ。やはり同性で固まっていられるのは心強いしね。そんな状況の中、ガルミン見つけたら、安心して泣いちゃうかも。安心して泣き出しそうだよね。避難所でガルミンで固まれたら心強いよね。もしも、ガルミンで固まれたら、一人でいる女性にも声かけて、固まれたらいいよね。ご視聴ありがとうございました。